はい、皆さんこんにちは、しなたんです。はい、今回はですね、最近の購入品たちを紹介していこうかなと思います。めちゃくちゃ大量に溜まってきていますので、今回はそちらを全部ドドンと一気に紹介していこうと思います。これからの秋に使えるものだったりとか、まぁ、ちょっと夏服もあります。夏服、まあでもこれを秋どうやって着ていこうかなみたいなのもお話ししていきながらちょっと紹介しようかなと思います。よかったらぜひ最後までご覧ください。ではレッツゴー。はい、ということで、じゃあまず一つ目がですね、今これ着ているトップスでございます。これがね、ブレインデッドっていうところのトップスなんですけど、すごい可愛くて、最近こういうなんかユニフォームみたいなトップスめちゃくちゃトレンドじゃないですか。本当に昔の使われていたのかな、なんかそういうナンバーが入ったようなユニフォームだったりとか、なんかまあサッカーチームのユニフォームとかいろいろあると思うんですけど、これはまあそういうユニフォームモチーフだけど、そこまでガチすぎないからちょうどよく使いやすくって、すごくいいなと思って今回ゲットしてみました。本当に素材はもう運動会とかで使うような、なんていうんですか、ゼッケンっていうのかな、みたいなような素材になっていて、パラッと着れる感じで夏にもいいだろうし、まあ秋の初めぐらい、これからまあ夏終わり秋に差し掛かってくるぐらいだと思うんですけど、にもすごくちょうど良さそうなトップスになってます。色合いもめちゃくちゃ可愛くて、このブルーの色合いがすごい素敵で、私最近こういうブルーすごく好きなので、これは結構まあ色合いも惹かれてゲットしましたね。この襟のとこだったり袖口のところとかもこんな感じでリブがねついてるんですけど、もうグリーンとイエローでめっちゃ可愛い配色です。結構私はオーバーサイズなものを今回は選びました。なんかまあだるっとゆるっと着る感じで、これに今もそうなんですけど、こういったデニム合わせたりだとかミニスカとか合わせても可愛いなって思うし、結構今年はジャストサイズなトップスとかもすごくトレンドだったりはするんですけど、私やっぱりこうオーバーサイズのトップスもすごく好きなので、これはゆったり着たいなと思ったので、今回はこんな感じの決めのサイズ感でゲットしました。やっぱり今こうスポーティーかけるガーリーがすごくトレンドになってて流行りだと思うんですけど、なんかそういうアイテムを欲しいなって思ってる方とかにも程よくスポーティー感が出て可愛いなと思うのでおすすめです。ということで続きまして、原宿だったかな、原宿だよね、あそこにブランディ・メルヴィルっていうアメリカ初のブランドがオープンしたんですよ、店舗を。結構話題にもなっていたので知ってる方々も多いんじゃないかなと思うんですけど、そこがね、まあ、本当海外コーデとかが好きな方はめちゃくちゃ多分タイプなお洋服がいっぱい置いてあるんですけど、すごくこうプチプラでお安いので、そういった面でも結構人気なブランドさんだと思うんですが、私もこの前ずっと行きたいなと思っていて、やっと行けて店舗に、その時もね結構お客さんいっぱいいてすごい賑わってたんですけど、そこでもちょっとお買い物したのでそれを紹介していきます。まずじゃん、こちらのトップスをゲットしてきました。ガーゼっぽい素材感のすごく気持ちのいいトップスになっております。結構袖は短めの、割とこちらはピタッとする感じかな、シルエット的には。カラーもちょっとオフホワイト、アイボリーみたいな感じのカラーで、すごく肌馴染みも良くて、襟のあたりだったりとか袖口とかもちょっとこう加工が施されてるんですけど、こんな感じでここが結構あることで、よりこう女の子らしいというか可愛らしいような印象になるかなっていう風に思うんですが、丈感もすごく良かったし、このフィット感も良かったし、着心地ももちろん良かったんですけど、あとはこの胸元のあたりとかもガバッと開いてはいるんですが、まあ、でもフィットはしてくれるのでだらしなく見えることもないなって思ったし、すごく使い回しの効きそうなシンプルなトップスです。まあ、こういったトップスとかは本当に上からアウターさって羽織っちゃえば秋とかでも全然着れると思うので、まあ、これからも活躍してくれるんじゃないかなっていうふうには思ってます。続いてがじゃじゃん、こちらです。ショートパンツなんですけど、これなんかルームウェアみたいな、すごくこうゆったりラフに着れるようなショートパンツをゲットしました。これね、さっきのトップスと合わせて着ると結構可愛くて、そう、なんかすごいこうラフなスタイルではあるんですけど、これが割とこう本当海外ガールっぽいなっていうか、海外ファッションが好きな方とかは本当にもう海外ガールっぽいコーディネートが組めるので活躍してくれそうかなと思って今回ゲットしてみました。もちろん部屋着として着ても可愛いなって思うんですけど、全然普通にお出かけ着として着ちゃっても私は可愛いかなと思ってるので、これも色々と使っていきたいなっていう風には思ってます。さっきのトップスみたいにジャストなサイズ感のトップス持ってきてあげても可愛いし、ちょっとオーバーなこういったものとか
をと合わせて下からちょっと見せるっていう感じも可愛いと思うし、ミニなトップスと合わせても可愛いだろうし、でこれは結構ローライズな感じのパンツになっているので、すごく今っぽいなっていう風にも思うし、割とこの太もものところだったりとかは結構ゆとりがあるので、足も細く見えたりだとか、これも結構形もすごく可愛くて、そこも気に入ってます。で、まあこれホワイトっぽい感じのカラーにはなってるんですけど、全然生地とかもめちゃめちゃ薄いっていう感じもなく、そんなに透け感も気にならないので、お安いんですけどそんなにチープ感はないので、そこもいいなって思います。生地感とかもすごく良かったです。では続いてでラストなんですけど、じゃん、こちらのパンツをゲットいたしました。カーゴパンツですね。カーゴパンツは海外ファッションが好きな方からすると本当にもう外せないアイテムだと思います。カーゴパンツってでもいろんな形だったり素材だったりあると思うんですけど、今回は割と綿っぽい素材というか、ナイロンっぽいカーゴパンツもあれば、サテンっぽいカーゴパンツとかもあると思うんですけど、まあ、中でもこれは本当にカジュアルに着れるちょっと綿っぽい感じのカーゴパンツになっております。でシルエットも結構ローライズな感じなのと、あとはストレートなパンツになっていますね。ちょっと細身かな、そこまでこうボリュームはない感じになっているので、これもすごく今っぽいなって思うし、このちょっとクタッとした感じが着慣れてる感っていうんですかね、履き慣れてる感があって、あえてこのもうすでに使ってますよみたいな感じが、古着っぽい印象が少しある感じで可愛いなって思ってます。ポケットもねすごいたくさんついてまして、裏にもこんな感じであるし、表にもこんな感じであるし、膝あたりとかにもあったりとかして、カーゴパンツって感じで、ウエストはこんな感じでアジャスターがついております。色もすごい可愛くて、これもお気に入りです。では続いてエッセンスっていうサイトアプリで購入したものを紹介していきます。ここはいろんな海外系のブランドだったりとかをセレクトかなしてる、パーフェッチみたいな感じのサイトになっています。でそこでギュッとしたものもいくつかあるんですが、じゃあまずはこれからいこうかな。じゃーん、こんな感じのレアパンツをゲットいたしました。これ私この前のおうち Vlog の時に着ていたやつなんですけど、これめちゃくちゃ可愛くて、サイドがこんな感じで全部レースになっていて、ちょっとこう透け感のある感じで、そこがすごい可愛いです。ミミウェイドっていうのかなというところのやつで、結構ここのブランドさんはちょっとこう癖ありな感じで個性的なお洋服がたくさんあるんですけど、中でもこれは割と使いやすい方だと思います。ブラックなんですけど、本当にこうサイドが生地が切り替わってるのがやっぱりちょっと個性的な印象があると思うので、ここがすごくおしゃれだなと思って、でこのレースとこのパンツの生地の間にこのサテンベルベットか素材のものがピーってテープみたいなのがついてて、そこもすごい可愛いなって思いました。結構ね丈感的には長めで、すごいこうロングな丈感だったので、高身長の方にもいいなって思ったのと、あとはなんか厚底とかと一緒に合わせて履いたら結構足長効果もありそうかなっていう感じです。こういうフラーパンツはオーバーなトップスと合わせて着てあげればすごい足がスラッと細く見えるし、でも形的には本当に足が綺麗に見える形だと思うので、なんかミニなトップスとかにも合いますし、これもいろいろと着回せそうかなと思います。では続きまして、じゃじゃーん、こちらでございます。もう真夏やんっていう感じだと思うんですが、私はキャミソール愛好家なので、キャミソールはやっぱり春夏秋ぐらいかな、まあ、欠かせないアイテムになっていきます。これも今回ゲットしたんですけど、これがねちなみにプレイングっていうブランドさんなんですけど、ピンタレストとかでもよく着用してる方が多くて、ほんとそういうピンタレストとかに出てくるような海外ガールのファッション好きっていう方とかにはすごくおすすめなブランドさんなんですが、このねキャミソールもめっちゃ可愛くて、もうここにリボンがついてるんですけど、このなんか胸元にリボンがついてるものとかってなんて言うんだろう、すごくレトロな女の子のブスみたいな印象が私的にはあって、で最近こういうモチーフのものがすごく多くて、トレンドなのかなっていう風にも思うので、そういった感じでトレンドコーデもできつつ、であとこの胸元のプリントもフォントがなんかすごい可愛くて、これもとても気に入っております。結構丈感的には短めなので、まあ、今っぽく着るんだったらこれにローライズのパンツとか合わせても可愛いと思うし、あとはちょっとこうミディ丈の膝ぐらいの丈までのプリーツスカートとかなんかそういうのとかと合わせても海外っぽく今っぽく着れるかなっていう風に思います。これはまあ上になんかレザーとか羽織ってもめちゃくちゃ可愛いだろうし、ジャケットとかでも可愛いだろうし、重ね着で秋とかは使っていけたらいいなって思ってます。
でもう一つこのプレイングで買ったものがあるんですが、こちらです。このファーのバッグをゲットいたしました。これもねすごい可愛くて、本当にもうシンプルな、まあ、今結構多いこういうワンハンドルのバッグなんですけど、後ろはちなみにこんな感じでプレイングっていうロゴが入ってます。このバッグはね本当もうなんだろうな、使い勝手っていうよりはビジュアルメインなのかなっていう感じかな。結構このバッグの入り口がちょっと狭めなのでちょっと不便はあるかもしれないんですけど、まあでもこのファーの感じとデザインが私は気に入っているので普通に使っていこうかなって思ってます。しかもファーだったらねすごい簡単に季節感も取り入れやすいので、秋先取りしたいなっていう方とかにもこういった小物のものから攻めていくのもありなんじゃないかなって思います。結構このバッグ自体軽めになっているので、若干こうチープ感を感じちゃうかなっていう風にも思うんですが、濃いカラーなので引き締めのアイテムにはなるんですけど、でもブラックではないのでブラックほど重たくなりすぎないっていうか、今まで結構ブラックとかが多かったっていう方とかでもすごい使いやすい色かなって思います。またちょっと違う雰囲気になると思うので、私もこれたくさん使っていこうかなと思ってるところです。では続きまして、じゃじゃん、こちらの2つあるんですけど、あ、なんか引っかかっちゃったかな、ちょっと待ってくださいね。はい、じゃん、こちらのお2つでございます。ダスティン・クレンケット、クリンケットとブランド名が、このブランドもねすごい可愛いんですよ。ジャスティーヌ・クリンケットでしたね。違う、ジャスティーヌ・クリンケ、クランケ、ジャスティーヌ・クランケか、すいません、ちょっとあやふやで、ジャスティーヌ・クランケかなっていうところのネックレスを2つもゲットしてしまいました。ここのブランドねすごい可愛くて、アクセサリー類がこっちがこんな感じで紫色のビジューがついてるんです。これめっちゃ可愛くないですか。で、なんかもう本当に元からこういう感じでレイヤーされてるようなネックレスなので、なんか結構私最近ネックレスをレイヤーするのが好きで、いっぱいレイヤーしたりとかしてるんですけど、こういうのだったら本当に1個パッてつけるだけでめっちゃ簡単にレイヤースタイル作れて、しかも1個になってるからなんかこうネックレスがこう動くことが少ないっていうか、綺麗なレイヤーのまま形を保ってくれるので、そこがすごいいいなと思って。結構なんかいろんなねネックレスつける方はあるあるだと思うんですけど、気づいたらなんかすごい方向にネックレスが寄ってるとか、引っかかって短くなっちゃったとか、バランスがすごい大変だったりするんですけど、こういうのはな1個つけるだけでもレイヤーになってるので重なってるように見えるし、ですごい綺麗な形のまま保ってくれるっていうのかな、ので私はそこが気に入ってます。で、もう一個も同じ感じでレイヤー系なんですけど、こっちは何もビジューとかついてないよりシンプルな方ですね。これねシルバーとゴールドがもうすでにミックスされているので、本当にいろんなアクセサリー類と合わせやすくって、私はもう最近はずっと結構あんまりシルバーゴールド関係なしにつけたりとかしてるんですけど、こういったものとかだったらより挑戦しやすいし、すごいいいなって思います。これもね最近めっちゃ使ってるかも。ちょっとこっちの方が長めかな、さっきのものの方がより短めに。ネックレスつけすぎてわけわかんないかもだけど、でも私本当はこのぐらいつけるのも好きなんですよね。本当にごちゃっとしてるのが好きで、どうだろうか、ちょっとこっちの方がやっぱ長いですね。さっきのがこれで、これとこれ一緒につけても私はすごい好きですね。あんまりごちゃっとしたのが好きじゃない方は多分一個ちょこちょしすぎやろうって思うかもだけど、このぐらいでも私は好きかな。まあ首は疲れるけど可愛いという感じですかね。エッセンスはこれで以上になります。では続きまして、無審査で買ったものを紹介していきたいと思います。無審査前にも1回かな紹介したことあると思うんですけど、無審査は韓国のファッションブランドがめちゃくちゃギュッて集まった日本でいう ZOZO みたいな感じかなの通販です。で、無審査で私は一つゲットしたんですが、じゃじゃん、こちらのカーゴスカート、ナイロンスカートをゲットいたしました。じゃん、これめっちゃ可愛かった。素材感もとっても良くってですね、すごいこう履くだけで結構おしゃれに見えそうな感じのデザインだったりとかですごく気に入っております。ここのブランドは本当にシンプルなお洋服が多いんですけど、でもなんかすごいサイズ感だったりとかシルエットとかもすごいこう洗練されてて可愛くって、結構多分有名人の方とかも着用してると思う。K-POP アイドルとか確か着てたと思います。本当今流行りの感じっていうのかな、なんて言うんだろうな、こういうジャンル。あ、そう、ジェニーとかも着てるっぽい、こんな感じで。なんかこういうガーリーなんだけどヘルシーさもあってみたいな感じかな、すごい可愛いなって
私は思ってます。そうで、このスカートもねフリーサイズなのでサイズ調整もこのサイドのアジャストとかでできたりするんですけど、短すぎもしないしでも長くもないのでスタラップがして見えるし、これカラーもちょっとネイビーっぽい感じで若干抜け感が出るので、ネイビーじゃないかな、チャコールかな、まあでもブラックではないのですごいこう抜け感が作れていい感じで、裏にはこんな感じでロゴが刺繍されております。サイドのポケットのところとかもすごいデザイン可愛くていいなと思って今回ゲットしてみました。はい、ということで続きましてハンドオーバーっていうところでゲットしたものを紹介したいと思います。ここも私結構海外のインフルエンサーさんのインスタとかで見てて着てる方が多くて気になってたところなんですけど、まず1個目お見せすると、じゃじゃん、こんな感じのトランクス的な感じのパンツ、結構最近こういった男性もののトランクスみたいなものを本当にもう一つのパンツとして着ちゃうみたいなコーディネートが多いと思うんですけど、ここのブランドさんは多分このショートパンツが結構有名で、本当にいろんな海外の方がここのパンツを履いていて、私もすごい気になっていて今回ちょっと思い切ってゲットしてみました。ちなみに私はねサイズは M サイズにしてるんですけど、結構まあちょうどいい感じで着れたかな。ウエストも緩くもないけどでもゆったりとは着れていい感じのサイズ感でした。こんな感じで本当チェックのパンツだったりストライプとかもすごいたくさんあるし、あとはね無地もあったかな、確かこんな感じだったりとか、こういうコーディネートをしてる海外ガールが多くて、これ1枚で着ても可愛いですし、デニムの下にレイヤードをしたりとかこういう感じとかも可愛いし、秋はスウェットに合わせたりだとか T シャツとジャケットを着て合わせたりとか、そういった感じで着れるかなって思っています。部屋着にももちろんいいですけど、私は全然お出かけにも着たいなって思います。でもう一つこのブランドで買ったものがあるんですが、じゃん、こちらのアイラブ T シャツをゲットしました。アイラブ T シャツずっと最近欲しいなって思ってて、本当にいろんなブランドでも結構出たりとかするので、このねお土産 T シャツっていうんですかね、一番有名なので行くとアイラブニューヨークとかだと思うんですが、本当にこういうちょっとダサカワみたいな T シャツが欲しくて、ずっといろんなとこで見かけるのでどこで買おうかなと思ってたんですけど、まあ、このハンドオーバーのなんかこのサイズ感だったりフォントもすごい可愛いなって思ったし、あとこのパンツとの相性もすごい良くないですか、可愛くていいなって思ったのと、単純にこのハンドオーバーでお買い物したいってなった時に何円以上だったかな、何円以上で送料が無料になるみたいな感じだったんですけど、まあ、このパンツ一つだけだったら送料かかっちゃうので、まあ、だったらと思って買ったっていうのもあるんですが、でもこれもすごい気に入ってます。サイズ感もすごいいい感じで結構ぴったりしてるんですけど、ほんとシンプルなアイラブ T シャツをゲットしました。ではでは続きまして、ザラで購入したものを紹介します。ザラはこの前のそのおうち Vlog の時にいろいろ見ていて、そこでゲットしたものが1点なんですけど結局あって、それがじゃじゃん、こちらのバッグをゲットいたしました。こんな感じ、これめっちゃ可愛くて最近めちゃくちゃ使っております。相変わらずこういう私はワンハンドルのバッグがすごく好きで、サイズ感も本当にちょうどいいのでこういうのが大好きでよく買っちゃうんですけど、これはねちょっとレザーの素材になってるんですけど、若干こう不織加工っていうのかな、なんかこう一色じゃない感じでちょっとこうヴィンテージっぽい感じもありつつ、カラーもすごい私は好きですね。ブラウンかな、ほんとダークブラウンっていう感じのカラーなんですけど、このなんかクシュッとなったデザインも可愛いし、で中もすごいガバッと開いて、このレザーの素材はすごい柔らかい素材なのですごい使いやすくて、こんな感じで中にもこうカードが入れれるところがあったりするんですけど、これは本当にね使いやすいので、単純にシンプルなデザインだからすごい使いやすいし、これは結構買ってよかったアイテムかもって思ってます。では続いてがじゃじゃん、こちらです。これもバッグなんですが、これはねあれはどこだったかな、ちょっとお店の名前忘れちゃったんですけど、裏原って言われるところかな、そこはどうなんだろう、ちょっと微妙な感じはするんですが、ヴィンテージショップでゲットしたものでございます。可愛くないこのバッグ、私赤色のバッグ持ってはいるんですけど、まあもうちょっと欲しいなというか探していてずっと、でこのストラップがめっちゃ激細っていうのもまた可愛くて、すごいこうヴィンテージ感があって可愛くてめちゃくちゃ気に入ってます。これも結構使ってる、意外とね縦は細いんですけど意外と横は長めにあるので、結構私はまあ普段持ち歩くものは全部入れて持ち歩けるかなっていう感じ、まあ私は結構
十分な大きさなんですが、中もチャック一つ収納できるようについているのと、あとはこっちにはカード入れがあります。まあ、なので最悪財布なしでもここにカードだけ入れてとかっていう風にもできるって感じで、これは本当一目惚れでしたね。見つけた時にはいこれ私買いますって言って一目惚れでゲットしました。すごいお気に入りです。あれ待って、なんかチャックがおかしくなったあれ今までそんなことなかったのに急におかしくなったぞ。おっとっと、どういうことだい。ガチ閉まんなくなったかもしれない。嘘でしょ、ここで壊れるのだけは本当に本当にやめて。ちょっと後で頑張りますこれまあでもこの色合いがすごい私はもうドタイプな感じで、かわいい赤で超かわいいお気に入りです。赤いバッグってやっぱりねワンポイントになるので、持つだけで結構コーディネートが決まるっていうか、あ、しまった、すごいこれも使ってますね結構。ということで続きまして、まだあるんですけれども、続いてが ZOZO で購入したものを紹介していきたいと思います。私 ZOZO めっちゃ久しぶりにお買い物しました。あんまりね普段 ZOZO そこまで使わないんですけど、今回ちょっと欲しいものがあってそれをゲットしたんですが、そちらがじゃじゃん、こちらでございます。今回このパールのネックレスを探して ZOZO で見つけてゲットしました。もうこれめちゃくちゃ気に入ってます。最近ね、最近っていうかまあちょっと前からこういった付け方、ロングのパールのネックレスをもう何連にもして付けるっていうのがすごい気になっていたファッションで、なんかずっと探してはいたんですけど、まあでもそこまでこう今ぐらいの熱はなくて、結局まあいっかみたいな感じで思ってたんですが、最近いよいよやっぱり欲しいと思ってもう ZOZO で探しまくって、ちょっと3つもゲットしちゃったんですけど調子乗って、まあでも全部ほんと違う感じで、今してるのがこれはもう本当に全部一連になってるやつで、私がただこう重ねて使ってるんですけど、超スーパーロングなパールのネックレスで、これはもうこういった感じで自分の好きなこう長さに変えられてつけられるので、まあなんかお洋服とかのバランスとか見ながら自分で調整してっていう感じでつけております。でもう一個の方が、これとこれはね同じブランドのものだったんですけど、もう一個の方はこっちはもう全部もうこの一つに繋がっちゃってるタイプ、さっきのあのこのネックレスとかと同じ感じで全部一つになって、もうこの長さのこのバランスのまま変えられないってやつなんですけど、まあでもこれもこれでバランスはもう決定されているので動かないっていうのはすごくいいポイントっていうのと、あとはこのパールの大きさがそれぞれ違う感じで、細いものもあれば大きいものまであって、この違いとかもあるのでそこもまあ可愛いかなって私は思ってます。結構ねこのネックレスも長めなんですよね。一応まあ調節はちょっとはできるようにはなってるんですけど、私は多分一番短めにしてつけるかな。結構ほんと長めなのでこんな感じ、これもこれですごい可愛いですよね、こんな感じで。もう一個がこれはもうほんと短めなパールネックレスで、まあ、これも一応2連にはなってるんですけど、こんな感じのネックレスになってます。でちなみにこれはねピアス、イヤリングかな、ピアスもついてきたんですよ。イヤリングでした、イヤリング。そう本当にこれはもうなんていうの、結婚式とかそういうちょっとお呼ばれの時につけれるようなパールのアクセサリーセットっていうので、こんな二重のついたキラキラのイヤリングもついてきたんですが、私はイヤリングはそこまで今パールのイヤリングしたいなって思っていないので使わない予定なんですが、このネックレスは結構短めでジャラッとしてる感じが可愛くて、これもまたね全然印象が多分変わって見えると思う。パールってやっぱりこう女性らしくて、つけるだけで一気にこう花が出るので、すごいコーデのポイントにもなってくれていいんですよね。前一瞬っていうか一時期こうビビアンのパールのチョーカーネックレスみたいなのがめちゃくちゃ流行ったと思うんですけど、その時は結構こういう感じで短めなものが主流というか流行ってたと思うんですが、この短めも可愛いなと思って今回ゲットしたんですけど、私的にはやっぱ長めのパールネックレスがすごい気になってますね。これはこんな感じ、これもまあこれですごい可愛いですよねって感じです。でもなんでここまでパールネックレスの熱が上がったかっていうと、なんかで、まあ、つけてるのをまた見て最近目にして、やっぱ可愛いと思って、私一番最初見たので言うとあのリアーナがこういったものをつけてたんです。これこれこれがマジで可愛くて、これはあのビビアンのやつなんですけど、こんな感じでこのちょっとカッチリっていうか綺麗めなツイードジャケットに、こうしたデニムなんですけど、デニムにキャップにこのパールネックレスっていう、このミックス技
これがもう激カワで、あれスニーカーだ、そう激カワでこのコーディネートが、えっと思って、私衝撃受けて、こんなツイードジャケットなんて本当なんか綺麗めの、すごい極端に言うと入学式とか授業参観とか、なんか本当そういうところでお母さんが着るみたいなイメージがあったので、普段のコーディネートデイリーに使うみたいな考えがなかったんですけど、パールとかもね結構ジャラってつけて、ちょっとこう華やかにして、でキャップにデニムでカジュアルダウンさせてみたいなっていうスタイルがすごい可愛いなと思って、こっからこのパールのネックレス可愛いっていう風になったんです。いろいろ本当見かけたりとかしていて、もう一個でも私すごい可愛いなと思ったやつが印象に残ってるのがあるんですけど、出せばいいかっていうか、ここに、まあ、これですね、この方のコーデなんですけど、これはパールっていうかビーズかな、ビーズっぽいかも今見ると。でもこんな感じで、この方もキャップにシャツにミニティにこういうなんかロングなものを合わせてるっていう、このあれがすごい可愛くて、でまあ今実際にこういうちょっとロングなビーズのネックレスだったりパールネックレスっていうのも結構流行りなアイテムなのかなっていう気もするので、今回もゲットしました。確かね、ブラックピンクの MV の衣装とかにも使われてた気がするんだよな。何のあれだったかな、シャットダウンってやつだったかな、なんかで見て、あ、可愛いと思ったんですよね。それこれかな、あ、これっぽい、ジュニーがつけてますね。こういった、まあ、やっぱこういうスポーティーなユニフォームっぽいやつにこうジャラってパールつけちゃうみたいな、可愛くないですか。私はすごい好きな感じで、こういうのがあって、パールを探したいってなった時にやっぱり ZOZO はすごいいろんなブランドがあるので一番こう探しやすいかなっていうので、私は ZOZO で今回ゲットしました。パールって結構ね、まあ本当ピンキーだと思うから、見る人が見たらやっぱ全然安いやつだなって思われちゃうかもしれないですけど、でもそんなねめちゃくちゃいいものなんてね、本当特別な日とかだったらあれだけど、私は今回まあ普通の普段着につけたいなとか思ってたから、全然なんかそんな気にしてはなかったんですけど、まあでもそんな安っぽくも見えないかなっていう気はするので、私は結構気に入っております。こちらでは続いてで、いよいよラストのブランドさんなんですが、ラストがイエローっていうシューズブランドです。でゲットしたものを紹介したいと思います。今回2足もなんとゲットしちゃいました。もう本当に私シューズどんだけ持ってるのっていうぐらい今あって、今度まあなんかシューズの紹介とかもしつつなんか整理していくみたいな感じの動画撮りたいなとも思ってるんですが、またさらに2足秋冬にめっちゃ大活躍してくれそうなものをゲットしました。まず1つ目がこれがね超かわいい、じゃじゃん、こちらのパワーブーツをゲットいたしました。やばくない、超可愛くないですか。これウエスタンブーツみたいな形になってるんですけど、全部ファーになっていて、もう見た瞬間には可愛いと思って、カラーもねホワイトとブラックと、あとなんかブルーにソールとかがオレンジになったやつと、あとはちょっとこうまだらな感じのやつがあったんですけど、カラーでもすっごい迷ったんですが、私はまあ一番使うブラックにしました。右足のねサイドのところにこんな感じでリーカンがついていて、ここにねなんとリップケースが付けられるようになってるんです。可愛くない、これめちゃくちゃ可愛くて、リップとかをねこう入れれるケースなんですけど、このブーツで行くときは本当もう財布とここにリップ入れて携帯ぐらいで全然 OK みたいなシューズにもいよいよ収納しちゃうよっていう感じのシューズなんですけど、ファーもめっちゃ気持ちよくって、ちょっと毛足の長いシャギっぽいファーですごい今っぽいし、まあ、一気にボリューム感が出るので足元に、だからミニのボトムとかとも合わせても可愛いだろうし、まあ、デニムをインしても可愛いだろうし、ワイドなデニムを上から被せてつま先だけファー見せるみたいなのも可愛いと思うし、ピンヒールにはなってるんですけど、でもイエローのシューズは本当歩きやすいシューズが多くて、私もあんまピンヒール普段履かないんですけど、そんなにでも私でも全然歩きやすいなって感じたので、すごいおすすめなシューズです。超可愛い、これ早く履きたい。さすがにこのファーは夏ね半袖のなんかオーバーな T シャツワンピーみたいなのに着ても可愛いと思うんですけど、ちょっと私は暑さがかっちゃう気がするので、秋冬に大活躍させたいなと思っております。そしていよいよ続いてでラストのアイテムなんですが、ラストがじゃーん、こちらのデニムブーツをゲットしました。これもめっちゃ可愛くて、私も動画でも何回も言ったりとかしてると思うんですが、本当に今結構デニムブームで、トップスからシューズからバッグから、まあ、ボトムはもちろん本当にもうすごいデニムでコーディネートを合わせるみたいな、同質するみたいなコーディネートがすごい流行りのコーディネートなので、こういうシューズとかもね結構今いろんなブランドからもデニム使った
シューズが結構いろいろ出てると思うんですが、私も今回このルーズをゲットしてきました。これもすごい可愛くて、ルーズソックスっぽい、ちょっとこう上からまたこう生地をかぶせている感じのブーツになってて、これもちなみにピンヒールなんですけど、さっきのブーツよりはこっちの方が低めかな、どっちかっていうとこっちの方がよりヒールは高いんですが、足長効果もやっぱりあるし、ポインテッド2でこちらもすごい気に入ってる。やっぱこのデザインが可愛いですよね。ルーズソックスっぽい足元に一気にボリューム出る感じがめちゃくちゃ可愛くてお気に入りです。ちなみにこれはね、すごい一つおしゃれポイントがあって、左右でこのかぶさってる生地のボリューム感が違って、右足の方がちょっとスタイリッシュな感じ、すっきりとした、これもこれでボリュームはあるんですけど、すっきりとした感じなんですけど、左足の方がよりこう生地が多く使われているので、もっとこうボリュームのある感じで、左右でちょっとアンバランスなデザインになっているそうで、そこも私は新鮮な感じだなと思って、右足と左足でね、またこのデザインも仕様っていうかも違って、右足の方にはねこのパッチがついてて、これもすごい可愛いですよね。本当にもうデニムみたいな感じでめっちゃ可愛いです。であとポッケもあって、これイエローの Y になってるんですけど、こっちにはこの前のフロントのデザインがちょっと施されてたりとかします。でまあ左足はこのパッチがないバージョンかな、ポッケがついてて、こっちにはフロントのデザインが入ってるっていう感じですね。私まあ今回このちょっと濃いめの方のカラーのデニムにしたんですけど、もう一個薄いやつもあったし、ブラックもあったし、ナイロンっぽいやつもあって、それもすごい可愛かったんですよ。ブラックで可愛かったんですけど、まあこっちでブラックにするし、まあこういったデニムの私ミュールは持ってるんですけど、ブーツは持っていなかったので今回はこっちにしました。いつも私はちょっとこういう濃いめのデニムを履くことの方が多いので、まあそういったデニムとかと合わせてセットみたいな感じでも着ても可愛いじゃないですか。だからこっちがいいなと思って今回はこのブーツをゲットしてきました。はい、ということで今回の購入品はこんな感じでございました。さすがにもう9月にもなってきまして、購入品たちがどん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 と季節外れになっていっちゃうので、早めに紹介しようと思って動画を撮ろうと思ったんですが、なんかぜひ参考になるものがあればしていただけたら嬉しいです。はい、というわけで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。ではバイバーイ。